おはようございます。今日はですね、久しぶりにナイトハイクでね、ちょっとした山にね、登ってきてるんですけれども、約3年ぶりぐらいですかね、ここに来るのは。長野県と群馬県のね、県境にある破風岳っていうね、ところになります。そんなに高い山ではなくて、2000メートルぐらいなんですけれども、駐車場からね、サクッと30分ぐらいで上がってくれるような、そんな場所になるんですけれども、非常に好きな場所なのでね、今日はここで朝をね、迎えたいなと思って来ております。で、今ちょうどですね、東の方からね太陽が昇ってくるんですけれど、空がね若干焼けていたのでカメラを向けてね撮影したりなんかねしていますね。最初はねちょっとこう蓋が閉まっていたので雲でどうなるかなと思ってたんですけれども、思いのほかね、少し焼けてくれたので、ちょっと望遠レンズを使いながら山並みと一緒にね撮っています。でちょっと今日は空をね使った表現になってくるので、こういったハーフ ND を使って気度差を埋めながらね、この辺りでは撮っていくような感じでやっていきたいと思います。風がちょっとあるんですけれど最高に気持ちいいですね最高に気持ちいいです。じゃあちょっと光の変化がね、激しそうなので、ゆっくりとテキパキとね撮っていきたいかなと思います。ということで今日一番最初に撮れる写真たちはこんな感じです。淡く染まる空と幾重に盛り重なる山々がもやと静かに混ざり合い、まるで水彩画のような世界を作ります。今度はですね先ほどと反対方向の西側のね、山々を見てるんですけれども、ちょうどね今日は薄い雲のね上をね山がこう貫いて頭だけ出しているようなね状態になってますね。今ここから見えるのは妙高山とかね黒姫とか、あとは高妻山っていうね山々が見えたり、あとアルプスが今ちょうどモルゲンをねしてすごく綺麗なんですけれども、またその山々の上にあるね雲の模様もねすごく綺麗なので、ちょっとそこもね絡めて撮っています。今またハーフ LD をね使っているんですけれども、ハーフ LD を使うと空のね、雲とかの輪郭が、露出を少し下げることによってねはっきり出てくるので、そういった用途でね今使ったりしていますね。そこに合わせて今度はドロップイン式の、CPL をですね、かませているんですけれども、これを使ってちょっと変更でね調整をしていくと、若干空の輪郭がはっきりしてくるので、ちょっとそういった用途でねこの PL フィルターを今使っています。いずれもちょっとこう空の輪郭、雲の輪郭をはっきりと、するっていう目的なんですけど、淡くねこう空に浮いている山々とねこの空模様っていうところをね、撮っていけたらなと思います。じゃあちょっと僕の後ろからね今ちょうど太陽が上がってきたので、光を絡めながらねちょっとこうワイドな感じでこの後は撮っていけたらなと思います。はい、ということでこちらで撮れる写真はこんな感じです。今ですねすごくいい光がですねこの辺りに当たってきているところなんですけれども、このね手前にある溶岩石になるんですが、すごくねいい形をねしていますね。ちょうど谷底に向かってこう飛び出ているような感じで、光の当たり方もね綺麗なので、ちょっとこれを前景に添えながら奥の風景をね撮っていけたらいいかなと思います。でやっぱりね上部の空が明るいので、ここでもねちょっとハーフ ND を使いながら、少し空の、明るさを落としてあげて全体の露出のバランスをね取っていきたいなと思います。あとは PL フィルターをまた使っているんですけれども、朝露がねあったりして、テカテカして綺麗なんですけれども、ちょっとこう白くなってしまう、傾向にあるので、それをですねこの PL フィルター、変更フィルターを使って調節して、抑制しながらコントロールして、全部は取り切らないでちょっとこうテカリは残してあげる。じゃないとせっかくのこの朝露のね潤いっていうのがもったいないなと思うので、それは少し調節して残していきたいなと思います。
3年ぶりに来たんですけれども、また3年前とね少し違った感じでねこの場所を見れてるなというところで、すごくね新鮮味もあるのでね楽しいですね。いや本当にいいところだな。ということでこちらで撮れる写真はこんな感じです。風に乗り流れる雲、眺めていると山の大きな呼吸の中に身を置いているようなとても不思議な感覚を味わえます。雲がですね持続的に流れてくるので、今度はですねちょっとこの雲の動きを使った表現をねしていきたいかなと思います。こんな感じで登ってきたね雲が山の稜線をね駆け上がっていくんですけれども、そこの動きをですね長秒露光で表現していきたいと思います。さっきはですねハーフ ND だけだったりだとか CPL を使っていたんですけれども、今度はですね手前に ND1000 というね、原光フィルターをですね、使ってこれを重ねてやっていきたいと思います。ND1000 を使って10段分のですね、原光作用があるので、それで長秒露光にしてさらにハーフ ND を重ねることによって空の部分のね露出をちょっと落としてあげるような感じで表現できればなというところですね。でここではちょっと白黒写真にして表現したいなと思うので、山のこの美しいラインと、あとはこの雲の動きのシルエットというかね形ですかね、そういったところもですね表現できればというふうに思っています。H&A は基本的にはマグネットのシステムなので、レボリングを使ったものも一緒だったんですけれども、角型フィルターもこんな感じでペタッとくっつけて、フィルターホルダーにね装着できるので非常に簡単ですね。でやっぱり角型フィルターだとこのハーフ ND をですね上下できるっていうね、そこがすごくメリットが大きいところだと思いますので、お好みに合わせて、原光作用をね調整してもらえればと思います。雲がどんどん消えていくはい、ということでねちょっとこの雲の動きをね撮っていきたいと思います。ということでこちらで撮れる写真はこんな感じです。はい、ということで今回の動画は以上になりますが、最後に今回使用した H&Y のフィルターシステムについて簡単に紹介して終わろうと思います。今回使用したのは H&Y から新しく登場した角型フィルターおよびドロップインフィルターが使用できる K シリーズホルダー M3 となります。過去に初代のシステムを紹介したことがありますが、早くも3代目となります。従来に比べ改良も加わり、かなり使いやすく安全性も向上しています。基本的な装着方法と特徴を紹介します。まずは Swift 用のマグネティックアダプターリングをレンズに装着します。今回のアダプターリングはマグネット仕様になっています。続いてはフィルターホルダーを装着します。今回からアダプターリングへの装着がマグネット式に変更となり、装着がスピーディーかつ楽になりました。そしてもう一つ新しい内容として、脱落防止用スライド式ロック機構が搭載され、スピーディーに固定ができるようになりました。従来はネジ式で少し操作が難しい点がありましたが、こちらに関してもかなり改良されています。そして角型フィルターを使用しないときはアダプターリングに専用のレンズキャップを装着させ、カメラバッグに入れておくことができます。その他の特徴として薄型設計のアダプターリングとなっており、従来よりも約 2mm 程度レンズ面に近づきました。フィルターを重ねた際に蹴られにくい構造になっています。そして M3 を使用するにあたり、アダプターリングは 62mm から 95mm まで対応しており、大口径のレンズも使用することができます。以上が今回使用した H&Y から新しく登場した K シリーズホルダー M3 の内容となります。私自身現在はレボリングと円形のマグネティックフィルターシステムを使うことが多いんですけれども、今回使った M3 は従来に比べかなり楽に使用することができました。またハーフ ND をやはり上下できるというところで、光のバランスを整えたりするというところでも改めてその力をですね感じることができました。もちろんブラケットで撮影をして HDR 合成をする方法もありますが、できる限り現場で作りたいという方にはですね、やはりこのシステムが非常におすすめかなというふうに思います。こちらのフィルターシステムについてもう少し詳細を知りたいという方は概要欄にリンクがありますので、ぜひそちらをチェックしていただければと思います。それでは今回の動画は以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。